こんにちは。今日は浜名湖ガーデンパークに来ています。ここはすごく広くて、東京ディズニーランドとほぼ同じ広さっていうのを今日知りました。すごい広いですよね。今日は里のエリアでバラが見頃ということなので、バラの美術館に行ってみましょう。では行ってきます。こちらは自転車の貸し出しをしているようですね。園内すごい広いので自転車で回るっていうのもいいですね。普段では見ないようなチャイルドシートが2席ついて、漕ぐ人が2人、前にも2人乗れるようなので、ファミリーにでもいいですね。こちらの花壇はオーナー制になっていて、それぞれのオーナーが手入れをしているそうですね。今バラが見頃のバラの美術館は今ガーデンパークの一番奥にありますので、今日はこのガーデンクルーズに乗って一番奥まで行きたいと思います。めちゃくちゃ風が強い。ガーデンクルーズ乗ってきました。すごい船からの景色ってすごい新鮮でしたね。いつもは船乗らずに歩いて回ってたんですけど、なんか全然違うところに来てたみたいで楽しかったです。ではお目当ての花見の庭の方に行ってみたいと思うので、あそこの橋を渡って行きましょうか。ではレッツゴーです。すごい綺麗ですよ。眺めがうっとりしてます今見てください。なんか日本にいるけど日本じゃないみたいじゃないですか。ついに到着しました。花の美しい庭と書いて花見の庭です。今日はバラのアーチの開催、バラのアーチの通り抜けができるそうなので行ってみようと思います。普段は閉鎖されてるそうです。今日は特別、今週特別かな。行ってみます。花見の庭に入りましたよ。もうすっごいお花が咲き乱れてますよ。こんなに咲いてる時来たの初めてかもしれない。すごい綺麗、いい匂いもします。すごい赤が綺麗ですね。これなんか本物だけど造花みたいな感じ。紫、さらにまん丸、なんだろうこれ、ネギみたいなもうちょっとで通りが終わっちゃう。ずっとここにいた私は終わってしまいました。もう一周行こうかしら。すごいいい香りでしたよ。右も左も上も全部お花で、なんかここは天国かって感じです。花のアーチの反対側には池があるんですよ。ご存知でしたか。
そこに睡蓮が咲いてますよ。じゃあちょっと休憩をしましょうか。なんかここだけ空間がガーデンパークに遊びに来てください。